マドリー戦後の久保のチュアメニディス X でチュアメニ本人が反応。バレネチアが奪いに行ってボールを失った選手は寝ていた。 CL だとわからないけど、またやったらファール取られないと思うよ。さて、マドリディスタを敵に回しててくさ。この発言現地で燃えてるらしいな。でもこのメンタルかっけーわ。まあでも映像を見返したらファールっぽい。この件についてジャメニ本人が反応しててくさ。これどういう意味なんや。絵文字で反応してくれてるし、怒ってるというよりはプロレスみたいな感じだと思いたい。以前久保がチュアメニについて話してて仲良さそうだったからな。今回の発言は審判に対してのものだったと思うわ。ただ今回の件でもマドリーに戻るつもりはないのかなって思う。動画が面白いと思ったらチャンネル登録をよろしくお願いします。